こんにちは、和田よしみです。今日の姫ご飯はコーンシューマイを作っていきます。それでは作っていきましょう。それでは解説していきます。で、まず最初にシューマイの種の部分を作っていくんですけど、玉ねぎ1/2個は細かくみじん切りにしていきます。で、ちなみに今回のレシピは2人分です。で、玉ねぎのねヘタの部分は最初つけておくんですけど、ある程度切ってあげたらヘタの部分は取り除いて捨ててください。で、みじん切りある程度細かくなったらカニかまぼこを加えてさらに細かくみじん切りにしていきます。で、こうしてあげると混ざりながら細かくみじん切りができるので楽ちんです。で、ボウルに、はんぺんも加えてあげて、で最初ねよく混ぜてあげて、はんぺんを潰しながら混ぜてあげて、で調味料を加えてあげてください。で、片栗粉は入れてあげるとね食感ももちもちするので美味しいと思います。で、種ができたらコーン缶はざるにあげてあげて、まずある程度ね汁気を切ってあげて、でさらにキッチンペーパーの上できっちり水分取る必要はないんですけど、ある程度キッチンペーパーで余分な水分を取ってあげてください。で、これ余分な水分を取ったところに片栗粉を入れて混ぜてあげることによって、シューマイの周りにコーンをつけた時にも外れにくい、落ちにくい感じで仕上がります。で、これは小松菜はだいたい2センチ幅ぐらいに切っていただいて、でクッキングシートを敷いたお皿の上に乗せていきます。で、種はねだいたい8等分ぐらいに分けていただいて、でちょっと丸型に形を整えて、でこんな感じでシューマイの形を整えていきます。コーンみたいですねでできたらラップをふわっと乗せてあげて、で電子レンジで5分加熱してあげてください。で、これであとはラップを外してあげて、ちなみにこれ結構熱くなってるのでやけどに注意してあげてください。で、お好みで酢醤油ですねにつけて食べてあげると美味しいです。では完成です。できました。では味見していきます。ではいただきます。コーンがね周りにたっぷりついてるので、コーンの甘みとカニ風味シューマイの味が合わさってとっても美味しいと思います。見た目もすごく可愛いのでお弁当のおかずとかにもおすすめです。ぜひ作ってみてください。最後まで動画をご覧いただきましてありがとうございます。チャンネル登録よろしくお願いします。それではまたお会いしましょう。さようなら。ちょっとだけ酢醤油をつけることによって逆にねこのコーンの甘みがより一層際立ってとっても美味しいと思います。実はこのレシピはね3回ぐらい作り直しててで、最初エビで作ってたんですけど、でもこれカニかまぼこの方が簡単だしなと思ってカニかまぼこに変えたら一段と簡単で、そして美味しくなりました